はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。プリンセスコネクトリライブ始めていきましょう。お帰りなさいませ、主様。諸君、クランメンバーでクランバトル、もうこれクランバトル本人まだだ、トレーニングですね。経験値クエストをやる。いろいろ受け取る。これで全部。出した。ギルドハウス。新年を気持ちよく過ごせ。クエストを攻略するとアイテムが手に入るんだって。使えないよね。もらえるものはもらっておきましょう。もらえない。ダンジョンってやったよな。やりましたね。クランバトルはやった。あと両アリーナをチャレンジですね。あ、まだか。かける。ランクアップ。さあ、バトルアリーナです。まだ負け。ガチャ行きましょう。ノーマルガチャは終わってる。おっと、おっと、2つ出た。星さんが。スズナ。あ、でももう出てるんだ、スズナは。これ初登場？初登場です。おっと、初登場な。モニカ。もうツインテは。もう一回引いてみましょう。あ、また出た、星さん。しかも二つ出てる。あ、これは新規じゃないですね。もうすぐ70が近い。で、一旦これ全て受け取ろう。
これでニノンと将軍は固い絆で。ってことは、そうですね、モニカがをあげないとダメっていうことだよな。さあ、絆ストーリーをやるか。過去のストーリーイベント、ニノンに綺麗なものをご飯食べに行きましょう。一緒に食卓を囲む。特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。頑張りましょう。もちろんメインクエストを進めるのもありだけど、キャラの今回はキャラの絆を深めたいと思います。食堂のご主人回復したんですって。あら、そうなの？あの人も道具屋の主人みたいに働けなくなっちゃったって聞いて心配してたのよ。あそこはまだお子さんも小さいですからね。本当に良かったわ。まだまだ同じ症状の人も多いみたいだから、みんな早く良くなるといいわね。おい、今の聞いたか？食堂の主人は確かまだ解放してないはずだけど。かもしれないな。ちょっと様子を見に行くぞ。パパ、早く早く置いてっちゃうよ。おいおい、あんまりはしゃぐんじゃないよ。転んじゃうだろ。仕方ないよ。優しい。あれは病気なんかじゃないんだ。パパはね、大切な思い出の中から抜け出せなくなっちゃったんだ。閉じ込められた。そう思わせるとても幸せな時だったよ。それならどうして戻ってこれたの？それはね、お前がいてくれたからだよ。お、告白。成長する未来が見たい。一緒に新しい思い出を作りたい。そう考えたら自然と思い出から抜け出すことができたんだよ。そうなんだ。それじゃあずっとパパのそばにいるから、ずっと私のこと見ててね。ああ、もちろんさ。あのちゃん、本当に自力で思い出から抜け出したのか。いや、私たちが特別な力を手に入れたせいでちょっと感覚が狂ってたみたいだ。そもそも人間って特別な力なんかなくても未来を切り開く力を持ってるんだよ。たとえ一人で進むのが難しくても誰かと一緒ならできるかもしれないんだ。うん、
私にはオクトーという相棒がいて、あいつの存在が未来へ進むための力になってる。あのおっちゃんは自分の子供、他にも兄弟、友達、恋人、いや人じゃなくてもいいのかもしれないぞ。ベッドや趣味、仕事、大切なものは人それぞれだからな。そういった大切な何かが人が未来へと進むためには必要なんだ。大切な誰か、もしくは何かと一緒に未来へ進む、そんな当たり前のことを普通にできるようにすることが私たちがやらなきゃいけない真の解放なんじゃないかって思うんだ。でも今は楽園の力が、思い出がそれを邪魔してる。思い出を消すことはできないから難しいよな。それだ、それだよ。あんたもむいみちゃん、いいこと言うな。私をむいみちゃん、街中の人に分け与える。そうすることで楽園への抵抗力を持たせて、再び思い出にとらわれることを防ぐんだ。ただ私一人じゃ街中の人全員をカバーできないかもしれない。だからお前たちにもお願いしてるんだ。どうだ？すごいこと考えたね、むいみちゃん。でもこんなの迷うまでもないよね。やろうぜ、ムイミ、のぞみ、あいつらとの因縁もここで終わりだ。おう、ありがたいけど、そんなあっさり決めていいのか？もともとムイミちゃんにもらったみたいなものだからね、この力。ムイミちゃんの意思を尊重したいし、町の人を救うなら断る理由はないよね。だな、面白い力だったけど、本来の役目を全うできるんなら本望さ。ありがとうな、お前たち。でもどうやって町の人に分け与えるんだ？あ、そこまでは考えてなかったんだね。でも一人一人に渡していくのはちょっと厳しいよね。こと考えるな。でも面白そうじゃねえか。だとしたら場所変えた方が良さそうだ。高いところからの方がいいよな。だとしたらあそこがいいかも。
中見渡せるここならみんなに力を届けることができそうだね。ああ、バッチリだな。それじゃ早速やるか。お、そうだな。どうした、カヤ。もしかして手放したくなくなっちゃったとか。そうじゃねえよ。ただいざとなるとちょっと寂しいだけだ。俺はドラゴン族の厄介な記憶を抱えてるからさ。ギャング、そして喧嘩屋としての今しか見えてなかった。でもこいつのおかげで祈りと一緒に進む未来ってのも悪くないなって思えたからな。そうだね。私もこの力で戦い抜いたおかげで自分のアイドルとしてのわがままを貫こうと思えたもの。カルミナの3人でトップアイドルになる未来、そしてファンのみんなの理想の未来、それを叶えられるように頑張らなきゃって決意させてくれたからね。やめろよそういうこと言うの。私だってこの力があったから世界一の大悪党になる未来へ迷わず進めるんだ。そう考えると悪党と大悪党のてっぺんに立った時に思い出して絶対寂しくなっちゃうぞ。柄にもないこと言って悪かったな。そんじゃ気が変わらないうちにやっちまおうぜ。私たちの最後の力、パーッと派手に飾ろうね。ああ、これで楽園との戦いもおしまいだ。やるぞ。ほら2人とも、もっと腕を伸ばして。こういうのは恥ずかしがると余計かっこ悪いんだから。わかってるよ。思い切り派手にぶっ放してやるよ。おう、ガーッと伸ばして未来をつかみ取ってやるからな。これは光が降り注いでくるぞ。でも優しい光だ。なぜだろう。諦めていた新しい事業にもう一度チャレンジしたくなってきたな。よし、すぐにでも計画書を練り直しだ。くそ、厳しくて逃げ出したのに親方の顔が浮かび上がる。今すぐ謝りに行こう。今度はコツコツ頑張って腕を上げる。そして絶対に一流の職人になってやるからな。そうよ、一度や二度の落選が何よ。私は未来の大女優、こんなことで負けるもんですか。早速次のオーディションに向けてレッスンよ。不思議だ、直接見てるわけじゃないのにみんなが前向きになってる。そんな気がするぞ。これならカヤ、のぞみ、最後の一押しだ。全力でかますぞ。全部出し切ったか。ああ、もうかけらも残っちゃいないよ。あの格好、デザイン気に入ってたから、やっぱりちょっと寂しくはあるかな。私たちにできることは全部やったんだ。あとはランドソルの奴らを信じるだけだ。ん？何これ。ここ最近いろいろあったせいで思い出を作るのが不安になったりしてないだろうな。大丈夫か。お前ならそう言うと思ったぞ。楽しいことも辛いことも全部の思い出は私にとって前に進むためのパワーで宝物だ。改めてそう思わされたぞ。貴
さでランクが上がった。だから私はこれからもいっぱい思い出を作る。お前との思い出ももっともっと欲しいから、一緒に暴れてくれよな。私についてこいよ。ましょう。南の島、楽しかったな。私、行っちゃったよね。岸くんに大好きって。あの暑くて眩しい島だから言えたのかな。でも。してない。だってあれは私の本当の。まあ、岸くん、いつからそこに。全然いてくれていいんだけど、もうちょっと気配出してくれると嬉しいななんて。それで今日はどうしたの？岸くんのバイトのお手伝いは？そっか、もちろんって言いたいけど、今日は日和ちゃんもれいちゃんもお留守なの。私一人でもお手伝いできるかな？本当？女の子と二人で来てって言われたの？シャチバト。待ってたよ。名前は？ゆいちゃん。よろしくね。あ、これ名刺。イベント会社やってます。俺が社長で、こっちが専務兼妻。どうも。で、早速だけど、お二人さんに手伝ってもらいたいイベントっていうのが。カップルのためのビーチフェスですか？見たことあるかもしれない。見える？あそこにずらっと並んだ夏のアクティビティ、あれね、全部カップル専用なの。すごいでしょ。これは流行るよ。あの入道雲のごとく客が押し寄せる。間違いないね。あの入道雲みたいに借金も膨らんでるんだけどね。いいんだよそういう話は。でだ、見たことあるよな、これ。体験モニター。実はあそこにあるもろもろのアクティビティは安全性と実効性の確認がまだ済んでなくてさ、二人に事前検証をお願いしたいんだよね。そう、その通り。下から行ってみるか。トレースもいるけど、彼女ですね。あ、マホ。マホは星さんになってるやん、いつの間にか。Oh!
来ました。余裕の勝利です。恥ずかしめを受ける暇もなかったのです。じゃあ行きましょう。絆ストーリー。ああでもダメだ。絆ランクアップをしないといけない。絆ランクアップは自然にしたいものです。リノですね。いやいいお店を見つけちゃいましたね。グッジョブ私。これも日頃の行いがいいせいですね。渡る世間に鬼を入らずですね。お母さんお小遣いあんまりくれませんしね。ラビリンスも貧乏所帯っていうか、マスターのクレープ屋さんは経営がヤバすぎてお賃金出ませんし。賃金。私もお年頃だからおしゃれとかしたいのに、灰色の青春ですよ。もっとカラフルに自分を飾り立てたい。カラフル古着でフルフルルーンって感じで。身につけていてよかったです。お裁縫スキル。安い古着を買い集めて自分でおしゃれな衣装に仕立て直せば安上がりですよね、うん、お金がない分時間をかけますよ。時は金のなる木です。あ、まだ綺麗な毛糸のセーター発見。すっごい安い、100ルピー。持ち主に次々と不幸があったのではと疑わせる安さですね。これは買いです。毛糸をほどいちゃえば手袋とかマフラーとか何でも流用できますし、まあランドソルの近辺って異様に気候が安定してるからそんなに防寒着は必要ないんですけど、だから安く売ってるんですかね。ふむふむ。おっ、ボロボロの布切れを発見。でも同じ色の糸で破けたところを繕えば使えますかね。お値段は。すみません、売り物だと思ってつい触っちゃいました。って、あれ、お兄ちゃん。普通に挨拶されて逆にびっくりです。ごめんなさい、触っちゃって。お買い物が楽しすぎて周りが見えてませんでした。車掌は視界が広くなきゃいけないんですけどね。反省します。どうしよう。マスターにお兄ちゃんとは接触しないようにって言われてるんですけど、声かけて触っちゃったんですし、今さら無言でどっか行っちゃうのも失礼というか気まずい。お兄ちゃんに、なんだあの子って思われて嫌われちゃうかも。お兄ちゃん、何かお探しですか？っていうか服、すっごいボロボロですけど、何があったんですか？爆破でもされた感じですよ。ふも、お散歩してたら魔物に襲われた？街の中なのに。ああ、近頃たまに街中にまで魔物が入ってくるんですよ。危ないですよね、まったくもう。そうなのか、結構危険だな。危険話をしてしまっている。コミュ力の高い自分が憎らしいです。でもお兄ちゃんとおしゃべりするの楽しい。ずっとこうやって顔を合わせて会話がしたかったです。でも我慢して近づかないようにして。寂しかったですよお兄ちゃん。ともあれ、それで服がボロボロになったから新しいのを買いに来たんですね。私、いい感じのやつを見繕ってあげましょうか。なんで親切にしてくれるのかって。困ってる人には優しくしてあげろってうちのお兄ちゃんに言われてるんです。素敵なお兄ちゃん
私はお兄ちゃんのことが大好きです。でもここの古着屋さんにはレディース女性向けの衣服しか置いてないですよ。お兄ちゃんが来たら変な感じです。せっかくイケメンなのに、うん、私お裁縫の道具を持ってるので、よかったら破けたりしてるところを作ろいましょうか。あんまり上手にできないかもしれませんけど、ボロボロのまま歩いてるとみっともないですからね。応急処置としてあちこち作ろってから改めて男性向けのお洋服屋さんに行けばいいですよ。なぜ頭を撫でるんですか？ナイスアイディアってことですか？褒めてくれるんですね。嬉しいけど報酬の面前でなでなでは恥ずかしい。もう困った人ですね。こんなスキンシップは恋人か家族にしか許されませんよ。そうなに？あ、そういえば名乗ってませんでしたっけ。私リノって言います。お兄ちゃんとは初めて会った気がしないから自己紹介するのも変な感じですけど、まあ以後よろしくお願いします。ちゃんと名前とか覚えて忘れないでくれると嬉しいです。お兄ちゃん、まだいけます。オーラル鉱山に生息してる魔物はハーピー、バルーンバード、あとシールなんとか、シームルグでした。魔物の名前とか覚えるの苦手すぎます。びっくりした。あれ、お兄ちゃん、お久しぶりです。もう急に後ろから声をかけないでくださいよ。驚いて口からシャンデリアが飛び出しそうでしたよ。マスターからあまりお兄ちゃんには接触しないようにって言われてるのに。でも今回は向こうから声かけてきたんだからセーフ。でもまあ寂しいけど、なるべく関わらないようにしないと。何か用事ですか、お兄ちゃん。私ちょっとお勉強中で集中したいので、あんまりお兄ちゃんの相手ができないんですけど。いやいや、偉くないですよ。受験日のギリギリになって必死に詰め込んでるんですもん。普段からもっとコツコツやってれば土壇場で慌てる必要なかったんですけどね。ですね、私ランドソルの中にあるデザイナー養成学校に入りたいなって思ってるんです。お裁縫大好きだから。なかなかの難関ですけど、うちはあんまり裕福じゃないので、できれば入試で高得点を取って小学生として入学したいんです。はい、優秀な新入生は奨学金がもらえるんですよ。まあ私あんまりお勉強が得意じゃないので、普通に合格できればおんどりって感じなんですけど。ほんのり？あれ、おんどりじゃなくておんの字。だからまあ頑張ってお勉強してるんです。単語とか覚えるの超苦手で苦労してますよ。実技試験の方はなんとかなりそうなんですが、筆記がやばくて家だと集中できないし、最近はお勉強グッズだけ持ってあちこちぶらついてずっと勉強してます。試験日は来週なので焦っちゃいますよ。お兄ちゃん、勉強を教えるのは無理ですよね。記憶ないんですもんね。誰かに家庭教師してもらいたいんですけどね。しずるお姉ちゃんに頼もうかな。むしろいろいろ教えてもらいたいんですか。記憶がないなら何もわかんないんですもんね。不安でしょうね。私にわかることなら何でも教えますよ。一緒にお勉強してる人がいると励まされますし、
お互い逃げ出さないように監視できていいなってだからまあ二人でお勉強しましょうか。昔よくこうしてお兄ちゃんと隣り合わせで座ってお勉強してましたよ。懐かしいなあ。お兄ちゃんっていうのはお兄ちゃんじゃなくて他のお兄ちゃんっていうか、どうして僕をお兄ちゃんって呼ぶのって、話せば長くなるというか、なんとなくです。そこに食いつかないでください。お勉強しましょう。ですね、今は魔物の名前とか生息地とか覚えてるんですよ。衣服とかの材料になりますからね、魔物って。そういうのきちんと把握しとかないとダメなんです。だから試験項目に魔物についての知識が問われるやつがあるんですよ。街で暮らしてればめったに魔物とは遭遇しないんですけど、まあ覚えといて損はないですしね。語呂合わせとかで覚えようとしてるんですけど、なかなか苦労してます。ゼラチナだけで100種類とかいるんですよ。もう世界中で魔物を狩りまくって絶滅させたいぐらい。まあそんなことは現実的には不可能なので、頑張って覚えるしかないんですけどね。一つ一つ積み重ねて成長していくしかありませんよね。昔そんなようなことをお兄ちゃんに言って、それ以来ずっと私はそうしてるんですよ。なかなかうまくいかないですけど。まだいける。
時間かけて縫製した衣装も要となる糸を入れ忘れて引っ張ったらバラバラになるんです。いつでもハイテンションなのが持ち味の私ですけど、さすがに今日ぐらいへこませてください。元気なんか出ません。慰めてくれて嬉しいですけどね。男子すぎる自分が嫌になります。穴があったら灰を入れます。騒いでたらだいぶ落ち着いてきました。前向きに考えます。試験は定期的に行われてますし、今回は残念な結果でしたけど、諦めなければいつか合格できるはずです。むしろ次は時間をかけて勉強した分、奨学金がもらえるぐらいの高得点が取れるかもしれませんしね。そしたらむしろ今回は受験に落ちてラッキーですよね。落ちるとか自分で言ってもへこみます。なんか絡んじゃってすみません。お兄ちゃん、お家帰りますね。両親に受験の結果を報告しないと。私の髪の毛の丸い部分を引っ張らないでください。いつも弱えてるから毛根に負荷がかかってて抜け毛しやすいんです、この丸い部分は。え、釣り革みたいで掴みたくなる。釣り革って何ですか。お兄ちゃんってたまに意味不明なことを言いますよね。格言を間違えて覚えがちな私の言うことでもないですけど。ふむ、バイトで初賃金が出たから何かおごってくれるんですか。私と一緒に受験対策したおかげでバイトに合格できたからお礼として。いや、私何もしてないですよ。お兄ちゃんが合格できたのはお兄ちゃんの実力です。すごい人なんですよお兄ちゃんは。私は知ってましたよ。お兄ちゃんは何でもできちゃうんです。私のできないことでも何でも。尊敬してますよ。私のスーパーマンです。ここはお言葉に甘えちゃいましょう。神どころとかに入りましょうよ。私やけ食いしたいです。胸のモヤモヤも何もかも今日中に吹っ飛ばしちゃいますよ、うん、本当はあんまりお兄ちゃんに関わっちゃダメなんですけど、後で怒られたって構いません。久しぶりにお兄ちゃんに甘えちゃいます。お兄ちゃんは覚えてないでしょうけど、いつもお兄ちゃんは私がへこんでたり元気なかったりするときに会いに来てくれますね。それで慰めて励まして甘やかしてくれるんです。私だから落ち込むこともできなくって、こんなに元気で明るいハイテンションな子に育ちました。意味わかんないでしょうけど、だからまあありがとうお兄ちゃん。
さあ次は何だろう。肉装備なんだこれ。何だろう。
緒に遊びに行かない？いいの？やった！じゃあ約束ね。あ、君。え？誰って？私だよ、のぞみ。まあこの格好じゃわからないよね。実はね、ちょっと太っちゃってその後もうちょっと食べ過ぎてもうちょっと太っちゃって、その後さらにもうちょっと食べ過ぎちゃって太り過ぎちゃって恥ずかしくて見せられないから鎧着てきちゃった。前にお仕事で使った衣装なんだ。こうやって隠していれば外は歩けるけど、このままってわけにはいかないよね。アイドルのお仕事もあるし、このままじゃ私アイドル引退しなくちゃ。どうしよう。え？痩せればいいって？ダイエットか。そうだよね。諦める前に頑張らないと。ダイエットの本を買ってきた？ありがとう。それじゃあいろいろなダイエット本を試してみましょう。急に。
そう。じゃあ無理に痩せなくても。
次は何だろう。
しぶり。おほ。元気だった？今日はね、今まで頑張ってきたあんたにご褒美を持ってきたのよ。それはね、夢よ。私があんたのために作ってあげたとびっきり素敵な夢。ん？何よその心配そうな顔。信用しなさいよ。夢の中のあっちの世界は本当に素敵なところなのよ。なんたってあっちはあんたの故郷なんだから。あんたが昔故郷で体験したイベントを今のあんたに追体験してもらおうってわけ。故郷って言っても記憶喪失のあんたはピンとこないわよね。あっちはあんたが見たことも聞いたこともない不思議な場所なんだけどね。でもあんたはそのことに何の疑問も持たないはずよ。あっちにいること自体が当たり前って思えるはずだから、安心して夢を楽しみなさい。それじゃまたね。将軍、こっちです。急にお呼び立てして申し訳ないです。それもこれもさっき道でとんでもないものを拾ったのです。ここに取り出したるはデケデケデン宝の地図です。見てください、ここの建物に円マークと秘密の入り口が書いてあるのです。円マーク？銀行ですか？なるほど、銀行なら確かにお金があるです。でもどうして秘密の侵入経路があるです？あそこにいる奴らが手に持ってるのは俺たちの強盗計画地図じゃねえか。マジかよ、あんなところに。とっ捕まえろ。はあ、いきなり何するです。話すです。どうして私たちを縛るです。もしかして寿司職人さんですか？手巻き寿司の練習をしてるです。違うわ。俺たちは泣く子も黙る強盗だよ。ボスの指示で今日は銀行強盗するはずだったんだよ。地図をなくしちまって困ってたんだけどな。その地図を見られちまったからには生かしちゃおけねえ。お前ら二人ともこのままどっか人気のないところに運んで始末してやるさ。このことをしたらお天道様が許さないですよ。責任者は誰です？俺も知らねえんだ。俺たちのボスの正体は誰も知らねえ。ただ一つコードネーム言うよな。話すです。助けてください。将軍、将軍。な、将軍だと？なんでボスのコードネームを？まさかこいつがボスなのか？おい待て、たまたまかもしれねえ。こいつが本当に俺たちのボスの将軍なら決めておいた合言葉を言ってみやがれ。合言葉？私たちの合言葉なんてたった一つです。それは天下統一です。合言葉で合ってるじゃねえか。このお方が将軍だよ。おい、名をほどけ。将軍、大変失礼しました。お許しください。またく、姿かわいいです。お前ら、ご長なんてやめて、今すぐお家に帰るです。はは、申し訳ありませんでした。町の平和は今日も守られたです。このように悪の栄えと試しなしです。よかったですね、将軍。どうだった？私からのプレゼント、いい夢見られた？今のはね、あんたの理論も記憶の鍵
私が作った夢なのよ。懐かしかった？まあまだわかんないな。あんたがもっと記憶のかけらを集めたら、また夢を見せてあげるわ。たくさんの女の子との夢を見ること、それが世界の真実にたどり着くことになるの。頑張ってね。それじゃまたね。道じゃないと思うんです。聖帝は言葉お味噌汁です。なので私を図書館に連れて行ってください。お願いです。ニノン、これから毎日将軍の草履懐で温めるですよ。やったー、さすが将軍です。さあさあ早く行こうです。図書館は素晴らしい成果でした。何よりずっと読みたかった武士道が読めたです。感動で胸が震えて気を
少女の鐘が鳴るです。ん？武士道ってどういう本かです？それはですね、将軍や侍たちの生活、考え方、それに料理などが載っているすごい本なのです。そうだ、今日は図書館に連れて行ってくれた将軍にお礼をしてあげたいです。何がいいですか？それはナイスアイディアです。武士道が早速行かせそうです。ちょっと照れますけど、将軍の頼みなら仕方がないです。分かったです。それじゃあ訓練でもしてお腹を空かせてきてください。その間にギルドハウスで料理を作って待ってるです。料理は愛情、もがから後鍵一本、山回りお守り入れておくです。こうご期待です。おかえりなさいませです。お風呂にします？それとも私？そんな困らないでください。やっぱりダメだったですか？申し訳ないです。足りないものがあるってちゃんと分かってるです。でも、その裸にエプロンはさすがに恥ずかしかったのです。裸エプロン、それが武士道に書いてあった将軍に料理を作る時のトラディショナルなマナーらしいのです。やってみようとはしたんですが、いざやってみると顔が赤ちょうちんみたいに真っ赤になって、どうしても無理だったです。これからはもっと将軍の言うことを聞けるように修行するです。だから捨てないでください将軍。
を配ってたのをもらってきたんです。ちょっとこのお知らせを見てください。その名もデクデクデン H1 グランプリです。賞金総額1000万ルピー。おのおのが日頃鍛錬した秘術を披露し合うという大大大イベントなのです。諸君、きっとハマるの忍者なんかもたくさん来るですよ。天下統一の仲間ができるかもしれません。一緒に見に行くです。ねえねえ、お願いです。諸君の通り、ニナンが懐で温めておいたですよ。やったです。さすが将軍です。アパレ将軍です。楽しみですね。さあさあ、レディース&ジェントルメン、エッジワングランプリの開幕だよ。すごい秘術が見られるんですかね。ワクワク、ドキドキが止まらない。オールナイトです。エントリーナンバー1番の方どうぞ。エントリーナンバー1番、俺の秘術はへそで茶を沸かすことだ。なんですって。なんたることです。お腹の上にやかんを乗せて、その脇からバナーでやかんを炙っているです。きっと熱いのです。苦しいのです。でも耐えてるのです。へそで茶を沸かす、ただそのためだけに。プロフェッショナルですね。続きまして、エントリーナンバー2番。俺の秘術は空気を自在に操る。なんとにわかには信じがたいです。将軍、空気を操る秘術使い味方につけたら相当な戦力になる。じゃあ行くぜ。空気の音が聞こえるように耳かっぽじってよく聞けよ。ごっくり。風の音が確かにしたです。ああそうさ、俺が空気を操る、それは包皮のことさ。俺は自由自在のタイミング、狙った音色で多彩な兵を出し分けることができるんだ。驚き、桃の木、磯辺焼きです。それじゃあ、ここで一曲、故郷に残してきた恋人を思って作った曲を演奏します。聴いてください。包皮で奏でるセレナーデ。なので、私と一緒についてきてください。
長ちゃんは一体どんな秘術を見せてくれるのかな。飛び入りさんがつかまっております。ニナンです。私が披露するのは忍法千手観音の術です。はあ、シュバブ。おっと、ニノンちゃんの手が四本に増殖したと思ったら、後ろにいる相方さんが別の方向に腕を伸ばしただけだ。まだ楽のはまだ早いです。さらにくねねねね。ん？これなんだ？ここまでですね。はい、ということで、育成に必要なアイテムが獲得できるクエストです。私、主様だ。
主様、旅のリノンが戦うなら治療と援護は任せて。攻撃はその一緒に頑張ってほしいかな。毎日がクリスマスだったらいいのにな。ここで はい、ということでここまでとなります。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。概要欄、プレイリスト、ブログ、ツイッターございます。ツイッターのフォローお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画の以降でした。